今日はそうめん、茹でて 600g です。乾麺で、200g 入れました。どうやら 100g 100g 茹でたら、300g になるそうです。イボの糸です。で薬味、ネギと生姜で、こちらはキムチ、キムチ、コチジャン、豆板醤の上にごま油かけて、ごまかけてます。めんつゆはそうみのめんつゆです。あとこちらレンチン1分の温泉卵、まあ、レシピとかはネットで流れてると思います。レンチン1分の温泉卵です。というわけで涼しげに食べたいと思います。よしこ、今日は割り箸と滑るから、なぜなら滑るから。あ、入ったわ。パッ。はい、どうもパテムス協会でございます。全体的にちょっとずれてますね。なぜずれたかわかりませんが、ずれました。はい、というわけで今日はそうめん食べたいと思います。まずはまあ普通に食べたい。なんかずれてるよね、全体に。こうずれてる、まあいいか。で、いつもはね、わさびのめんつゆですることが多いんですけども、今日はちょっと生姜とネギ、これから最初にいただきたいと。わさびはなし。ててーやわ。関西は結構ね、こうやってね、大きなこの水を張ったこういうのに入れて、そこからすくっていくんで、だしはあんま割らないですね。軽く割るぐらいかな。これをこのやつをもう入れちゃうんで、氷1個ぐらい入れとこうか。氷もねえか、もういいや。うん、ほんまね、ジョバッと。いただきます。うん、おいしい。そうめんいいね、いいね。うん、お前、冷たくておいしい。うん、全部入れとこう。久々に自分で買ったな、そうめん。自分で買ったなっていうか、自分それは自分で買っていくけど、あのうちの親がこの間もそうめんくれたと思うんですけど、実家で食うことが多いね、そうめんってね。うん、うまいな、夏やな。で、味変なんでそれを置いてるんですけどね、キムチとか。まあこの辺で味変しようか。これ全部入れますよ。豆板醤、甜麺醤、キムチ、甜麺醤、豆板醤、コチジャン、キムチ、ごま油、ごま入れちゃいます。混ぜる。で、ここに温玉、温泉卵ね。1分の割には結構、あ、だけど大丈夫だわ。いいかな、大丈夫。ジュワッとしてる。白身がちょっと硬くなってるけど、でこれを潰します。最初から混ざります。あの、これは俺が食べてたりとか、まあ後から途中で味変してもいいよ、皆さんは。俺はもうこれがいいから、温玉のこう混ざった感じ、うん、で、これいく。これはジョバッとついた。うん、うまい。これはうまい。ジョバッとついた。うん、ぜひともこれとね、一旦ね、普通に食ってから、まあ、ぶっかけそうめんでこれでもいいかもしれないけどね。うん、うめ。
これ生卵でもなく温泉卵っていうところね、いいんですよ。美味しい。ペロリやな。昔流水そうめん2袋食うというね企画をねとある方がしてて、それに参加したんですけど、流水そうめんで 400g なんですよ、1袋2人前で、2袋 800g だけど、あれ水で戻すとね 1kg 超えるんですよね。これさすがにちょっときつかったな。1キロはいらんわ。つるってですよ。つるつるって終わったわ。というわけで、パティモス協会、そうめん食べました。美味しかったです。夏でした。というわけで、ごちそうさまでした。皆様、良い休日を。花火とかも見に行ってくださいね。